私は日本共産党渋谷区議団を代表して、ただいま議題になりました議案第6号、渋谷区国民健康保険条例の一部を改正する条例に反対の討論を行います。23区の区長会で合意した統一保険料をそのまま区民に押し付け、区民の生活実態から見れば、あまりに過酷な19年連続の保険料引き上げは、社会保障としての国民健康保険制度の否定につながるものであり、認めることはできません。以上、渋谷区国民健康保険条例の一部を改正する条例に反対する討論とします。それでは評決ボタンを押し、原案の通り決定することに賛成の方は青ボタンを、反対の方は赤ボタンを押してください。賛成者多数よって原案の通り可決されました。